ド1行くぞファイトなかなかのお手前ラウンド2ファイト任務遂行します。死ぬかもた。ファイト任務完了。ラウンド2ぼちぼち始めるかのう。任務完了。ラウンド3ファイトWinner ガンバガンバ。ラウンド4行くぞファイト最高ボール。
についてくるかね、ちょいくん。あんたたちはもうやめやファイ出番。技が乱れているよ。Winner. Round 2. それでは始めます。Fight. 出番。私としたことが Winner. 技が乱れているよ。Round 3. Fight. 出番。私としたことが Winner. Round 4. 手加減しなぜ Fight. Round 1. お待たせ。 Fight. 終着
ファイラウンド1。さあ始めましょうか。ファイ技が乱れているよ。ラウンド2。覚悟はできた。ファイナイス出番。あんたじゃ役不足です。ラウンド4。ファイフ
1. 行くぞ Fight! なかなかの腕前。Game over. Winner. Round 1. 目に焼き付けて死ぬがいくぞ。